さあ始まりました動物ラップ。一体どちらが勝利するのか。赤コーナーこの時を首を長くして待ってたぜ、首ロング。青コーナー小さな体に圧倒的風格 M フロッグ。じゃんけんに勝った方が先行は首ロング。それでは4小節1本のバトル、 DJ 熱いビート頼むぜ。俺は首ロング、首は長いが気は短い。レスな蹴りでライオンさえもケキ、カルケに帰れバイブつけてキキ。大丈夫、俺は君に生まれたノープロブレム。ケロッと知ってると本当の強さが内包してる。しなやかさ、高いところからじゃ気づけない美しい花がある。足元にこそ君の命を脅かす危険な罠がある。You know。 さあどちらが勝利したのか。レッツジャッジ。